ダブルバイさん、ポップコーンありがとう。文字が光ってるのってどういうこと？サーゼサペンライトもありがとうございます。聞いてください今日の話。モフモフカーペットさんも音符ありがとう。聞いてください今日の話。鳥さん、ジージーありがとう。トラちゃんさんもピカピカありがとう。メイコブチャさんもブーケありがとうございます。今日ねもうめちゃくちゃ早起き、しんどかった。じゃあ技術研さんもハートありがとうございます。マウマフカペットさんもハートありがとう。あゆちゃんもんぱありがとう。タイマーさんもハートありがとう。水太郎さんもハートありがとう。ニュータさんもピカピカありがとう。サースイさんもブーケありがとう。あのですね、今日めちゃくちゃ早起きして、あのちょっと学校のなんかまあフィールドワーク的なカフェラテーフさん、ハートありがとうございますみたいなものがあったんですね。そうで、それでもうそもそも集合が7時半だったの、朝の。もうさ、そのさ時点で早いじゃん、朝の7時半ね。ちなみにで、私ってメイクに1時間は時間がかかるの、メイクと髪の毛に。だからそれもだからまあ6時半、まあ6時、まあ結構早く落ちたんですね。タラチンさん、バラありがとうございます。あ、ミラーボールだ。あ、あゆちゃん、あゆちゃんミラーボール、ミラーボールタワーじゃないこれ、2つだよね、合ってるだよね。あゆちゃんミラーボールタワーありがとうございます。ありがとう、あゆちゃんありがとう。あゆちゃんミラーボールタワーありがとうございます。ありがとう、あゆちゃんありがとう。あゆちゃんありがとう、大好きだよ。早く会おうね。いつ会えるかな、私たち。本当にいつ会えるかな。あやちゃんありがとうございます。本当に嬉しいです。めっちゃありがとう。ありがとう。フィールドワークって何したのだって。なんかまあ探検まあしたんですね。そうで、でほんとさっき帰ってきたの、さっき帰ってきた、マジでさっき帰ってきたの、ほんとにさっき帰ってきました。だからすごくない？朝7時半からこの時間まで。マクレザスさん、バラありがとうございます。っていう感じです。え、すごくない？あのバスでね、そう行ったんですけど、帰りのバスでちょっとさ、時間帯的にもすごい渋滞が起きてて、せいで長引いちゃったって感じ。帰るのも、そうだから今帰ってきました。だいぶね、で今日早起きしたし、昨日も寝るの遅かったしで、今日すぐバスの中では爆睡したの、とりあえず。で今日寝れるかなって白眼鏡、ね、結婚してありがとうございます。今日でもバスでさ爆睡しちゃったから今日寝れない説あるよね、ワンちゃん。
子結婚いつだって。そんなの分かんないよ。何年後なのか分かんないよ。20年後かもしれないでしょ。マクイゼスさん、ポップコーンありがとうございます。ピンクカメラさんもハートありがとう。キヨナツさんもハートありがとうございます。ちょっと目薬の時間。メゾさん、ピカピカありがとうございます。白眼鏡流れ星ありがとうございます。ゆうまさんもハートありがとう。3回配信する。山田さんの配信でひなこちゃん3回結婚するってコメントされてた。どういうこと。誰に、なんで3回。ほんで嫌だな、3回するって。嫌じゃない、めちゃくちゃ。キズナさん、ハートありがとうございます。ひろきちさんも流れ星ありがとうございます。メサさんもハートありがとう。でも今日いっぱい歩いたから寝れると思うんだけどさ、どうなるんだろうね。山田さん、結婚式4大事点だって。どうしよっかな。それはどうしよっかな。ヒートチェックじゃない、これ服だよ普通に。二人の時間ならないけど気だったな。ポニーテール、ツインテール、ちょっとツインテール、ポニーテール、私はオクテールアップみたいな曲。マウマウカペット散歩ありがとうございます。あ、さちおりさんに会ったよちょっと前にね。ピンクカメラさん、だるまありがとうございます。こうやってポニーテールを揺らすことが大事です。ピンクカメラさん、だるまありがとうございます。 R さんもだるまたくさんありがとう。お洋服の文字はダーリンダーリッチっていうブランドの名前ですね。WY さんもハートありがとうございます。ありがとう。ゆうたさん、結婚してありがとうございます。ダーリッチ、ドゥルチ、ドゥルチ
ピョンさんハートありがとうございます。キョウナツさんもハートありがとうございます。今日も歌を歌いますか。でもさ、こうやって毎日歌ってるとさ、歌う曲もなくなっちゃうよね。歌う曲も、なんかね、ミュータンさんピカピカありがとうございます。タカさんもラブレターありがとうございます。なんかね、探そうか。どうしようか。なんかないかな。タカさん、本当ありがとうございます。なんかないかしらね。じゃあ TikTok ライブやろっかな、久しぶりに。会いたくて会いたくて、あああああ、歌えないの。ちょっと待って、どうしよう、なんかないかな。ちょっと探してるけどね、なかなか難しいな。あきらさん、本当ありがとうございます。なんか私ってそんな歌わないんだなと思って。きよなつさん、ハートありがとうございます。ダブルワイさんもピカピカありがとうございます。歌える曲少ないのだってね。え、なんか少ないよね。キスとハグして歌えない。ピンクカメラさんも本当ありがとうございます。困るよ。
タカさん、ハートありがとうございます。ユウさんも流れ星ありがとう。何しようか、どうしようか。よしおさん、ピカピカありがとうございます。ルレクチェさんもハートありがとう。ヨウチチさんもハートありがとう。カジグチエコーさんもポップコーンありがとうございます。チャッピーさんも流れ星ありがとう。じゃあ、アイコ歌う。アイコさんね。でもこれ高いんだよね。白朗さんもハートありがとうございます。高いよね、これ。なんか、他にも、
気がつけば真横を通る冬、強い悲しいこと全部心に残ってしまうとしたら、それもあなたと過ごした印、そう幸せに思えるだろう。息を止めて見つめる先には長いまつげが揺れてる。少し癖のあるあなたの声、耳を傾け深い安らぎ、酔いしれる私はカブトムシ、琥珀の弓張り好き、息切れすら覚えることを生涯忘れることはないでしょう。生涯忘れる、さっき間違えちゃったかも、ちょっとことはないでしょう。間違えた、さっき、ごめん。これさ、いい曲だよね。次これさ高いのよこれ高いのよ、みんな。アイコメドレーでも、アイコさんの曲はねこれぐらいしか歌えないのよ。これとあーテータラパートナバーってってやつ。どうしようか、次大原さくら子さんか、なんだっけ、歌えないかも。確かに西野カナさんとかね、西野カナさんのさ、あれ、あ、間違えた、マジでバカ。これ歌えなかったらすぐねやめちゃうね。君がくれた言葉、胸の中で光ってる。もしあの時君がいなかったら、今の私はいないかも。待って、これ歌えないかも。どうしたのらしくないね、暗い顔をして一人じゃどうしよう。
ら怖くないって言ったでしょ。これ高いんだよねサビ。君って泣いたりしないんだね、思い出してごらんよ。高っ。私は不器用だけど今は全てを受け止めたいからここにいるよ。で2番わかんない。ほんで語り合ったお互いの夢はまだ遠すぎて見えないけど、何にも無駄じゃないと教えてくれた。君が頑張るから負けたくない、二人なら叶えられるでしょう。君っていつでも強いんだね、思い出してごらんよ。私は不器用だけど今は弱さも見せてほしいからここにいるよ。 I will stay with you、たとえ何があってもつまずいても迷っても Baby no I will stay with you、 どんな暗闇でもちゃんと隣にいるから。君と出会った日からわかんない。ここ変わったよ my life、 嬉しいことは捨てりと、輝くバーニュー day、 だから声あげてよ、私がいるよ。君って泣いたりしないんだね、思い出してごらんよ。私は不器用だけど今は慌てを受け止めたいからここにいるよ。 I will stay with you、たとえ何があってもつまずいても迷っても Baby no I will stay with you、 どんな暗闇でもちゃんと隣にいるから、私が隣にいるから。いい曲でしょ。次は次はどうしようか。
次どうしよう。次どうしようかな。次は みんながさ言ってきてくれてる曲全然知らないわ、どうしよう。どうしよう、みんなが言ってる曲ね全然知らない。大阪ラバーはね歌ったよ。もう最近の曲にしようって。サッシードッグさんはね歌えないかも。サッシードッグさんの曲なんか私シンデレラボーイと、あ、これにしよう。みんな絶対知らないと思うんだけど、これにします。絶対知らないと思う。あ、ちょっと待って、間違えた。もう一回。でもこれサウシードッグさんのね歌で、私がカラオケ行ったのを歌う。おじさん扱いない、おじさん扱いしてない。スーパーバッタードッグ何してるからのコンタクトケースが今も洗面所でぽつり、君の帰りを待ってるよ。お前も置いてかれたのか。そう、コンタクトケースで曲かける。どこで間違ってしまった、思い当たる節は山ほど。君と出会ったあの日までを遡って苦しくなる。ウサギのテールみたいなピアス外して眠る君はもういないよ。下着姿の真っ白い天使が僕の横から消えたさ。今夜の
月は明るくて丸い最後の夜は思い出すなあの下地姿の手品子の死んだで泣いたの未だにわからぬまま答えは出ぬままちょっと待って下地姿の天使聞いた聞いたじゃない死んだ聞いたと死んだ間違いない寒い夜が続きますが君は元気にしていますかまだ僕は二人でいた日々から全く抜け出せずにいる空のコルクボードには無数の小さな画鋲の穴あれから随分写真も通ってないな手ぶらのシールがやたらとしつこく貼り付いて綺麗に剥がれてくれないよなあ教えてくれよ君と二人で過ごしたことには理由がいるのかなんか楽しくてなんか幸せでそれだけでずっといられる気がしていた愛し方がさ一つじゃないのは当たり前なんだよありふれていたとしてもこの日々はやがて昔話になるけど決して嘘なんかにはならないよ僕ら嘘なんかにはならないよね高いよみんな高いよこれ君のコンタクトケースを今でも捨てられずにいる危な出るとこだったの曲はどうしようこれにしよう。危ない。会話よりも鮮明だ。どこに行ってしまったの？いつも探すんだよ。思い出すのは君の歌歌い笑う顔が鮮明だ君に似合うんだよずっと見ていたいよでも最後に見たいのはきっともう君の夢の中もう一度また聞かせてくれよ聞きたいんだもっと騒げ怪獣の歌まだ消えない夢の歌と泣いて君がいつも歌う怪獣の歌まだ消えない口ずさんでしまうよ思い出すのは君がいたギター持ってる君がいた忘れられないんだよだから僕が歌うよでも最後に見たいのはきっともう君の夢の中もう一度
また聞かせてくれよ、聞きたいんだもっと騒げ怪獣の歌、まだ消えない夢の歌唱えて、君がいつも歌う怪獣の歌、まだ消えない口ずさんでしまうよ。落ちてく過去は鮮明で見せたい、未来は繊細で過ぎてく日々には鈍感な君へ。落ちてく過去は鮮明で見せたい、未来は繊細で過ぎてく日々には鈍感な君へ。ねえもっと騒げ怪獣の歌、まだ消えない夢の歌唱えて、君がいつも歌う怪獣の歌、まだ消えない口ずさんでしまうよ。ねえ僕ら眠れないように手を伸ばして、眠れないようにまた伸ばして、そんな日々でいたいのにな、懲りずに手を伸ばしてまた伸ばして、そんな夜に歌う怪獣の歌。怪獣の歌でした。次はどうしよう。寝癖のスウェットわかんない。なんだっけスウェットって。あ、わかった。でも歌えないわ。あれだよね、スウェット着た僕の僕君を、だって君が、なななななな、歌えない、それ、うん、好きな曲だけどね、歌えない。なんかないかな、他に。なんかこんなになかったっけな。本当にないんだけど。ね、鼻ほじってない、鼻ほじってないじゃん。明日の配信はですね、みんなちょっと早めの配信になっちゃうかもしれない。4時3時4時5時4時5時ぐらい。どうしようかな。だからまた教えますって。繋いだってわかんない、どうしよう。本当にさ、全然詳しくないの、意外と。昔の曲、間違えた、最近の曲。テセラセラ、今日もなんとかなんとかなんとか、カルスルール、カレーを好きになって一緒に泣いたり喜んでくれたり、
かね、今ね人気曲ランキングみたいな見てるんだけど、あんまりわかんないな。ね、これ歌えるかな。ギュッとしてって何。ワールドレールわかんない。君がくれた夏いけるかも。それは小さな勇気になっていたんだ。手文字は苦手だった。だけど君からだったらワクワクしちゃう。わーこれわかんない。返事はすぐにしちゃダメだって。誰かに聞いたことあるけど、駆け引きなんてできないの。好きなのよ、ああああああ、恋しちゃったんだ。多分気づいてないでしょ。星の夜願い込めて、ジェリー指先で送る君へのメッセージ。ギュッとしてギュッとしてギュンとさせて、もう歌わない。リボンとか特に歌わない。この部屋から見えてる景色は全部世界と10秒取り替えてもらうより。めちゃくちゃ自分の憶測で。ほんの一行でも構わないんだ。君からの言葉が欲しいんだ。嘘でも信じ続けられるの。好きだから、ああああああ、恋しちゃったんだ。多分気づいてないでしょ。星の夜願い込めて、チェリー指先で送る君へのメッセージ。こんばんは、切り抜き帰ってチェリーです。どういうこと。くなる、そういうこと。ちょっと間違えた、ここにいろいろ。いつまでも迷っているかな。絶対に風に預けてメッセージ。わかんないこの曲。恋しちゃったんだ。多分気づいてないでしょ。星の夜の中へ止めて、チェリーやりたくなるメッセージ。でもどうやって何がいいかわからないな。君がくれた夏だって、それぐらい歌えるかも。未来の中に僕はいない。その時代もない。また少しだけ傷を抱えた二人は夢の続き探してた。ああ思うままに色づいてくと思ってた。答えなんか見つけられずに、それでもこの世界回り続けて、君が
忘れた夏、その奇跡僕は忘れない。溢れそうな思い、あの夕日に隠して So why? So why? So why? 気づいていた True love True love。時の隙間に流れ込む風、教室のその片隅で揺れる前髪、ただ見とれていた僕は地味に恋をしたんだよ。あまるで空を歩いてるみたいな日々、当たり前にそばにいたこと、未来なんていつもそう疑いもせず、君がいた夏にこの気持ちうまく言えなくて、夏の心はなぜに離れてゆくの。 So why? So why? So why? 届かなくて、愛情の罠だって気づいた時は遅すぎて、ねじれた感情は光求めさまよ。叶わない願い、置き去りのままで、君がくれた夏、その奇跡僕は忘れない。溢れそうな想い、あの夕日に隠して So why? So why?So why? 気づいていた True love True love。 はい、高いね。高い曲メドレーだよ今日。え、かわいい、そんなハートになってる。してみました、何でもできそうな、ああ力が湧くのは、ああそれは、ああそれは恋の魔法ね。高い、無理。どうしてこんなに早く運命の人に合わせるの。恋は練習不足で、神様は意地悪ね。今日はハイヒールおしゃれしたのに、空回りしてく絶対絶命、会話も弾まない。あなたに
恋をしてみました。初めて会った日から何か違うときめきを感じていたの。あなたに恋を始めました。何でもできそうな力が湧くのは、あ、それは、あ、それは恋の魔法ね。高い。どうしよう、噂で聞いた。これもね、2番わかんない。元カノと私は正反対。合ってんのかな。好きになった子がタイプ。よく聞くし頑張るわ。不思議さりげない一言だけで振り回されてる。どうかしてるわ、私じゃないみたい。あなたに恋をしてみました。何も手につかない、こんな気持ち初めてで、ドキドキするわ。あなたに恋を始めました。少し疲れるけど、ああ溶けないでほしい。ああ、これが、ああ、これが恋の魔法ね。ああ、高い、ああ高い高い、ああ高い。あなたに恋をしてみました。初めて会った日から何か違うときめきを感じていたの。あなたに恋を始めました。何でもできそうな力が湧くのは、あ、それは、あ、それは恋の魔法。これが、あ、これが恋の魔法ね。あー、高い。今日全部高い。次の曲？神様は意地悪ね。ファジーネーブルは歌えないかも。ファジーネーブルの匂いで私どこかに行きそう。心までオレンジ色に染まる。ナナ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 ナ。私どこかに行きそう。許すたび心までオレンジ色に染まる。
ていう感じですけど。最後の曲にしましょう。締め曲。締め曲はどうしましょうか。名曲あーこれはあーこれは恋チチマウザホルモンは死んだ。どうしよっか。じゃあこれで。AKB48 の私が卒業公演で歌った曲。あの日の歌が流れ。ちょっと音がちっちゃい。時計が巻き戻されて涙が止まらなくなった記憶の宝物何もわからないまま夢を見てた私に手を差し伸べてくれた一番大事なことは前を向いてることだうなずいて元気が出たあなたがいてくれたからどこまでも歩けたんだ辛い時は振り返ってその姿を確かめたあなたがいてくれたから諦めずやってこられた私にとってあなたはずっとそこで優しく見守るホームタウンが流れ2番歌えるかなしばらく会えなかったねなんか違う気がするされても忘れてなかったやばい絶対違う心のあの日向でもごめんなさい間違えてた不意のさよならだった誰のせいでもなくてただ違う道
道を行く。夢は逃げたりしない、諦めなければ微笑んでいてくれた。あなたに応援されて、この道を信じてきた。いつかきっと再会して、頑張りを褒められたい。あなたに応援されて、まっすぐに迷うことなく、あなたの胸で泣きたかったよ。愛は遠くて近くて、ホームタウン。大人になれたでしょうか、あの子私よりも。こんなんなってたよな私。幼すぎて何も見えず、わがままを言ってた日々。大人になれたでしょうか、いくつもの涙流して、ようやくここへ帰ってきたよ。ああ大きな支えはホームタウン。あなたがいてくれたから、どこまでも歩けたんだ。辛い時は振り返って、その姿を確かめた。あなたがいてくれたから、諦めずやってこられた。私にとってあなたはずっとそこで優しく見守るホームタウン。支えはホームタウン。確かに空気がもう最初。はい、みんな、皆さん、私の締め曲が終わりました。ありがとうございました。ありがとうございます。それではランキング見たいと思います。13位、白メガネありがとうございます。12位、カフェラテフさんありがとうございます。11位、 R さんありがとうございます。10位、タカさんありがとうございます。9位、タカ、あ、間違えた、9位、カピオジさんありがとうございます。8位、タラちゃんさんありがとうございます。7位、メソさんありがとうございます。6位、WY さんありがとうございます。5位、ショートさんありがとうございます。4位、モフモフカペットさんありがとうございます。3位、コイティアポテオさんありがとうございます。
2位ダミチンさん、ありがとうございます。そして1位はあゆちゃんでした。あゆちゃんありがとう。ミラーボールタワーもありがとうございます。あゆちゃんありがとう。ラブ、うん、いえ、それでは今日も茶番に、もう本当に下手くそな茶番のあのあれに付き合ってくださってありがとうございました。みんな大好きな、明日はまた時間をお知らせします。今日も聞いてくれてありがとうございました。みんなありがとう、こんな遅くまで。おやすみだよみんな、またねバイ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 、またね、おやすみ、バイバイ。